寝違いは捻挫と同じように、放心療法では速攻に効果のあるものですね。痛くて首が回らない、その患部にミツバチの針を、ミツバチから、ミツバチのお尻から針を抜いて、その痛い首に、もうこうやってちょんちょん、チクチクっと、刺すだけで、首の痛みが、なくなり、首が回せるようになる。もう速攻で効きます。それは患者さんが本当にびっくりするぐらいに効果が高いです。